先月12日に行われた第35回ツールド沖縄は、本島北部を舞台に国内外からおよそ3200人が参加しました。その中で交通整理やレースの運営などを支えたとして、大会の遠山聡実行委員長から名護市消防団に感謝状が贈呈されました。感謝状ありがとうございます。まあ、これは我々がいただいていいのかなと思いますけど、まあ、本当にせっかくこの会いただいたものですから、またこれからもですね、本当に精一杯頑張っていきますので、よろしくお願いします。ツールド沖縄協会は今後、レースの監視などに当たったおよそ900人にも感謝状を贈呈する予定です。